どうも皆さん、こんにちは、ツンツンです。今回はユベル40のね、周回レシピご紹介していきたいなと思います。で、ジャックジャックさんに今回も教えてもらいました。ツイッターね、貼ってるので、まあ、もし周回レシピとかいち早く入手されたいみたいな方が今後ね、おられましたら、ジャックジャックさんフォローしていただけると、すぐいつも作ってくれるので助かります。で、今回なんですが、基本的にロックして、で、最後ラーで、仕留めていくっていう風な、レシピになります。で、他いくつか注意点があって、神の摂理が結構めんどくさいんですよね。モンスター効果とか、トラップ効果とか、そういうのいろいろ無効にされちゃったりするんで、そこをじゃあどうしていくかっていうと、まず、アボイドドラゴンですね。最後決めるときなんですが、このカードの召喚は無効化されないので、必ずアボイドドラゴンは召喚できます。さらに、このカードが召喚に成功してた相手はカウンタートラップを発動できない。つまり、神の摂理が発動できないっていうカードです。で、プラス、デュアルサモンを使って召喚権を増やしてから、幻獣士を横に出していきます。そうすると、トークンが出て3体になります。で、バトルフェーズに入って、ライバルアライバルを使って、ラーを召喚という風な感じになります。で、聖杯入っているのは、ユベル自体の効果を無効にしたい時ですね。その時に、殴る前にね、聖杯を使って、ユベル無効にして殴っていく、みたいな感じになります。で、この辺のカードがもしないっていう方は、別に、相手を止めるカードだったら何でも大丈夫です。トラップカードの方がいいかな。例えば、まあ、底なしでもいいっちゃいいっすよね。神の摂理とかで止められちゃうかもしんないですけど、一応底なしとか、そういうのもあります。あと、ゴーストリックの雪女とかもいいですね。こいつとかもいいかな。こいつは、殴られた後、相手裏守備にできるんで、いいと思います。他は、そうだな。周回レシピがないっていう方だ、カードがちょっと足りないっていう方だったら他に代用できるカード、まあ無敵感もあり、これでターンしのげるし。あと、レインボーライフもまあありだよね。あとリンゴとか。リンゴで守ってトークン出して守備表示にしとけばキラートマトに抜かれないとかね。そういうのもありかな。うん。まあそんな感じで、別にイタカ、アヌビス、そのあたりでもいいと思います。うん、そういうのが、あるから時間稼ぎしてね、まあ、エネコンとかでもいいと思うし、時間稼ぎして、で、最後、うん、決めていくみたいな感じになります。じゃあ、どういう風な感じでね、回していくのかっていうのをちょっと動画で見ていただきたいなと思います。ではやっていきましょう。まあ、スキルがないので、非常にいいかなと思ってます。まあ、もっと安定させたければスキルあった方がいいんですけど、一応ガードブロック、ガードブロック分断なんですが、相手ね、最初の方モンスター出してこないことも多いんですよ。モンスター引けてなくてみたいな。こういう硬直状態とかっていうのは割とよくあります。で、進めていって、待っていて、こっちは防御札溜まっていくと。で、殴ってくるんですが、ガードブロックでしのいでいきます。で、大体こういう時にね、摂理打たれるんですよね。これがしんどい。今回の周回で一番注意しなければいけないのは摂理じゃないかなと思います。で、この後に、まあもう一回ガードブロックを伏せると。で、展開してきて、まあまずガードブロックでドローですね。守りつつドローしていくと。で、さらにガードブロックでドロー。このドローをね、していくことでデッキ圧縮もしていくと。で、神の恵み今回入れてるんですが、こいつなかなかいいです。ドローごとにね、自分がカードドローするたびに500ライフ回復するんで、なかなか良きカードになります。で、分断の壁でね、ロック。これでロック完了です。あとは、ドレッシー伏せて回復ですね。まあ、ライフをね、できる限りラーの攻撃力分なんで、まあ、1万500くらいにはしたいから、聖杯込みで。ユベルのあれがあるから。で、レディバグと、神の恵みで1000回復と。だから神の恵みが実質、4枚目のレディバグみたいな感じかな。これで回復していくと。で、ユベルが出てきます。ユベルってかかっこいいですよね、これ。普通にまあちょっと周回だから飛ばすんですけど、タムケでね、自滅もしてくるっていう。で、僕の効果発動でこいつ出てくる。まあ、強い。いや、普通にユベル欲しいわ。普通にユベル好き。で、ここで硬直状態になるんですが、この時注意しないといけないのが、相手のモンスター全部除去った後にってやっちゃうと、ここを埋まっちゃって何もできなくなるんですよね。だから、そこだけ注意が必要。まず、ドレッシュと肥大化で回復。でね、1マス開けときたいです。相手がモンスター最後までこれ、出てこないっていう可能性もあるんで。だから、1枚だけ伏せて、ターン、エンド。見せてあげるよ、ドロー。
あとはこのまま、ここが大事ですかね。1枚開けとくっていうのが大事です。1枚開けていなければあのなんて言うんだろう、聖杯とかもデュアルサモンとかも使えないし、ここが大事。あとはまあカード4枚なんで引いていきます。でこいつね、さっきあの説明したんですけど、このアボイドドラゴン、こいつなかなかなんか間抜けな顔してるね、このドラゴンちゃんなんですけれども、こいつがね、まあカードの召喚無効化されないということで、さらに召喚に成功したターンはカウンタートラップ相手は使えないということで、こいつ非常にいいです。でこいつもトークン召喚を生成できるので非常に、でパーツが揃ってきました。でデッキ0枚になります、次のターンでね。でこっからです、こっからまずアボイドドラゴンを召喚、これで、カウンタートラップ相手使えない、だから神の摂理後ろあっても大丈夫っていうね。でデュアルサモンを使って、召喚権増やしてここです。で幻獣機召喚した時にアボイドドラゴン横にいて幻獣機でトークン出してっていう風にすると、3体並ぶんよね。であとは聖杯打ちます、まずでバトルフェーズでライバルアライバルを使います。そうするとバトルフェーズにラーを召喚できる、そして神の効果を発動して、攻撃力を上げると。でリミットリバーセなんか出てくるんですが、まあこっち殴りましょう、ゼロだしね。これでジエンドですという風な感じでやっていくと、今のところね失敗はしてないです。ポイントとしてはこれはプレミア加工とかもちょっと入ってるんですけど、9800とか9700とかいきます。だから、キャンペーンボーナス込みでね、だから8000はまあ超えるかなと思ってます。まあ、デッキギリギリつけなくても、パーツ揃ったらドンって決めちゃって大丈夫です。まあそんな感じの仲介レシピになります。注意する点だけまとめます。全部埋めちゃわない、あと神の摂理注意、そのあたりかなと思います。参考になれば幸いです。それでは今回の動画以上になります。よければチャンネル登録、高評価ぜひともお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ご覧いただきましてありがとうございました。